ハロー YouTube、 どうも目玉焼き大好き人間コモリンです。ということでね、今日はやっていきたいなと思います。久しぶりにコモリンクッキンでーす。今日はね、ちょっと久しぶりに僕がね、料理したいなと思ってましてね、もちろん作る料理はねこちらです。この卵一つでできるね、あの料理をねちょっとやっていきたいなと思います。まあね、僕は今までたくさんの卵料理をしてきたわけですよ。例えば卵焼きであったりね、この卵チャーハンであったりね、卵かけご飯であったり、まあスクランブルエッグ作ってきたんですけど、今日はですね、まだやってない卵料理、そう目玉焼きをね作っていきたいなと思います。まあ僕はね、目玉焼きを作るかっていうとそんなに作らないんですよね。どちらかというと、まあ卵かけご飯とか、まあ卵焼きとか作るんですけど、今日はねちょっと目玉焼きちょっと作っていきたいなと思います。それではレッツゴー。はい、それではね、早速今日必要な道具をね紹介していきます。まずこちら、じゃじゃん、フライパンね、フライパン、もうちょっと後ろが白くなってますが、これです。で、じゃじゃん、油、そして卵一つです。じゃあ早速いきます。ではまずですね、このフライパンに油を敷いていきます。おっとっとっと、油を敷いて火をつけましょう。いい感じで、これ火をつけたらフライパン全体にこの油っていうのを、まあ、こういう感じで広げていきたいなと思います。ちなみにちょっとね、台所結構汚れちゃってるので、あんまりね全体見せたくないんですけど、ね、ちょっと申し訳ないです。よしよし、こんな感じでちょっとね、油を全体的にちょっと広げていきますといい感じなんじゃないですか。で、今日はねちょっとフライパンをさ、裏返すあれないんで、このお箸でねちょっと作っていきたいなと思います。それでは見て、ほっ、じゃあちょっとだんだんねフライパンがね、あったかくなってきましたね。こんな感じで結構ね、油がなんか全体的にこう温まってきたんで、なんかしっかりできないかな。おー、油が踊ってる踊ってる、おー、つけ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 、いい感じじゃないですか。いい感じですよ、なんか油が詰まってますね。はい、ではね、こちら割っていきたいなと思います。これ割るのはね、もうね、できる限りこれちょっと卵今割ったんですけど、このできる限り下低めで 割った方がいいらしいんですよ。これで、これで、ね、大体1、2分ぐらいね、ちょっと火をつけて炒めていきます。炒めるっていうか、火で加熱していきます。これ、おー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 、いい感じじゃん。これでもね、白身って大体ね60度ぐらいで固まるらしいんですよね。でも黄身って白身に比べて固まりにくいらしいんですよ。なんかよく半熟卵とかでもさ、なんか白身の方が先に固まるらしいんですよ。こんな感じで、おーおお、なんかめっちゃいい匂いしてきたぞ。いい感じじゃん。これめっちゃうまそう。いいね。どう、ちょっとね、今ね、黄身がまだちょっと半熟っぽいんですけど、半熟が好きなんですよ、どっちかって言ったら。ちょっとこれぐらいにしようかな。こんな感じです。じゃあ、火を止めました。はい、じゃあね、こんな感じで出来上がったんで、ちょっと移しましょう。ほっほっほっ。ほい。あー、ちょっと油っぽいけど。ちょっと、これ、移しにくい。おーおーということで、こちら目玉焼き完成です。おーいい、なんかちょっと後ろがね焦げついちゃってますが、でも全然ね普通に美味しそうです。匂いとかもなかなかいい感じしてますけどね。これちょっとね、これ後ろがねなんか焦げちゃってるような感じがするんですけど、まだねこの焦げ目が多分いいと思うんですよね。で、これ一応さ、なんか重要なのは黄身がさ、どれぐらい固まってるのかなんですけど、ちょっとそれはね、食べてから試したいなと思います。てか、普通に美味しそうですね、これ。いいんじゃないですか、これ。はい、それではね、目玉焼き、いただきます。おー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 。なんかめっちゃ、いい感じなんですよ、これ。ちょっとじゃあ、
かぶるこれ。あでもなんか卵がちょっとこんな感じでさ、あーちょっと待って、これこんな感じでね、結構卵がなんか半熟っぽいんですよね、これ。ちょっとかぶろ、半熟。ちょっとこれいきますね、これ。うん。うん、うめえ。うまい、うまい。こう、半熟卵っぽいのが、なお、いいよね、これ。うまいわ。いや、これね、卵の塩味がちょっと焦げて、焦げ固まってるんで、それがね、なんかサクサクしててね、美味しいんですよ。うん。うん。美味しい。ちなみにね、皆さんよくさ、卵焼きはソースで食べるか醤油で食べるかっていう議論あるじゃないですか。皆さん何で書きます？ちなみにね、僕はね、そんなにこだわりはないですね、別に。どっちでもいいかなっていう、そんな感じです。で最後、ちょっといただきます、これ。うん。うまい。いや、これ普通に美味しいわ。いや、これね、今回目玉焼き作ったんですけど、普通に早く作れるし、簡単ですし、美味しいっていう、この、早い、うまい、簡単。一応ね、皆さん、なんか晩ご飯とかお昼ご飯で、何か朝でもね、こうなんか一品増やしたいなっていう時はね、一度ね、作ってみてください。まあ多分1分ぐらいで作れるんじゃないかなと思います。ということでね、今日のコモリングクッキングのスコア。100点です。ぜひ皆さん一度ね、目玉焼き作ってみてください。ということで、最後まで見てくださってありがとうございました。今後もね、いろんな料理していきますので、ぜひね、こんな料理してくださいとか、こういうのやってくださいみたいなことあればね、ぜひコメントよろしくお願いします。またね、私、Twitter、インスタ、TikTok もやってるんで、動画下の概要欄にリンクありますので、ぜひよろしくお願いします。チャンネル登録、グッドボタンもぜひお願いします。では、バイ。